先日の JOC の経理部長の事件についての考察を聞かせてください。やはり過去に女性を引き殺して金かけし、現在フランスオリンピック誘致の贈収賄事件で捜査されている捜査に協力した武田元会長の贈収賄疑惑と関連があるのでしょうか。多分ないと思いますけど、結局今1日35万円のディレクター報酬みたいなので揉めてるんですよね。東急エンジェンシーっていうところがオリンピックの開催準備みたいなのでお金もらうことになったんですけど、そのディレクターが本番1日35万円で、準備用のディレクターの人っていうのも1日20万円もらえて、でさらに別の業務で20万もらうみたいな人がいて、でこれ実は1人でもやれますよみたいなのがあって、そうするとなんかね、1人85万円みたいな1日ね。でそれがね40日とかなので、2000万ぐらい1ヶ月で稼いじゃうみたいなことになるっぽいですよね。でそれはさすがにまずいでしょうみたいなのを言ってて、で国会でこれはあくまで参考価格ですみたいなのが書いてあったけど、参考なんだけど1人とかって単価とか書いてあるので、いやいやこれ参考じゃねえじゃん、人数書いてるじゃんみたいなので、かなり突っ込まれてるんですよね国会で。っていうのもあって、多分一応国の税金が入る以上、後から調査が入った時に、要は嘘ついてると刑事罰になる可能性があるんですよね。もともとその議事録としてはこう決まりましたってあるんだけど、ただ議事録は隠されてるから、表向き国会とかで適当に嘘ついてて、いやこれ1人って書いてあるんですけど実は10人でやるんですみたいなこと言ってると思うんですけど、でも議事録に1人で実態としても1人がやってましたってなると、お前嘘ついたじゃんってことになっちゃうんですよね。っていうのもあって、あと贈収賄疑惑っていうのがあって、加納治五郎なんとかセンターっていう、柔道を作った加納治五郎さんの名前作ったセンターっていうのがあるんですけど、でそこと、あと元電通の幹部だった高橋さんっていう人の会社に合わせて9億円ぐらいオリンピックの事業所から振り込まれてるんですよね、組織委員会から。でその9億円のうちの何割かっていうのがその加納治五郎センターに振り込まれたんですけど、加納治五郎センターの代表理事が森元首相なんですけど、でその加納治五郎センターが去年清算してなくなったんですよ。なのでその何億円もお金を受け取ったんですけど、なくなったんで分かりませんって言ってるんですよね何億円のお金を渡しました、でその治五郎センターは何に使ったか分かりません、でももうなくなっちゃったんで分かんないですって言ってるんですけど、経理部長は振り込んでるから分かってるじゃん、どこに振り込みましたとか、振り込む時にどういう議事録があって振り込むか、では何億円も経理部長が勝手に振り込んだらまずいから、組織委員会の誰かにここにいくら振り込むって言われてるはずなんですよ。言われてなかったら、まあ経理部長が独断で振り込んだことなんですけど、っていうのがあって、それ誰がやったのっていうのを会計検査院とかが仕事することになるんですよ今後。でそうすると嘘をついて刑事罰になるか、闇に葬られるかっていう二択になっちゃうんですよね。家族もいらっしゃった方なので、秘密を守ったまま自殺をされるという選択をしたのか、そういう状況なのでうつ病になってしまったのかわからないですけども、自殺という手段を選んだということだと思います。